しもしママ、今日もお仕事で帰り遅いの？パパは単身赴任で会えないし、今日僕の8歳の誕生日だよ。うちが貧乏なのはわかるけどさ、わかった。いい子にお留守番してるね。はあ、今日僕の誕生日なのにな。宅配便でーす。はい。堀内雅人さんにお届け物です。あ、僕です。堀内康夫さんから。パパだ。パパが僕に誕生日のサプライズで送ってくれたんだ。うわ、やった。僕ゲームが欲しいってことで。ゲームですよね。ゲームうわ、やったやったやった。落ち着け落ち着け、今日で8歳だからもう大人だから落ち着かないと。落ち着け。無理や、ラトルさん、絶対ゲームなの。絶対ゲーム。お兄さん、ありがとうございます。あのね、あのまだ渡せないんだよ。あ、ハンコですよね。ちょっと待ってください。確かこの辺に。代引きです。あの代引き1万8000円なんだけど、あるから。うちにお金はないよ。何代引きって？あのお金もらえないと渡せないんだよ。なんだよそれ。パパが僕に送ってくれたんじゃないのかよ。パパ僕のこと大好きなのに。なんでパパ代引きにしたんだよ。お気持ちなかったとかそういうこと？お兄さん、ちょっと待ってください。え、あれ、あ、ママ置いてってくれたかな。だったらよかったけど。もらえない、なんかかわいそうだな。かわいそうじゃないよ。パパはだって代引きにしただけなんだから。